スプリガンで設定制作やっております常岡と申します。で今は色を作るための素材を作っているところです。色彩設計さんっていう方で色を作ってもらうんですけど、まあそのためにはまあ、ある程度塗り分けっていうんですかね、ここはこの色です、ここの色はこの範囲ですっていうのをちょっと今分かるように、データを作ってます。仮色なんですけどこういう感じで分かりやすい色で作ることが多いですね。もうガラッと色が違うので下塗りをするしています。今はい今作ってる設定はスプリガンの水晶ドクロっていうエピソードに出てくる、その水晶ドクロを置く制御装置ですかね、はい。まあ、今はないんですけど、本来ならここにその水晶ドクロが置かれる感じになります。でそれを運ぶための台車って感じですかね、水晶ドクロ専用の台車です。そうですね、最終的に色を塗らなきゃいけないのでアニメには全部色彩設計さんで色を作って、はい、でそれをみんなが塗ってるっていう感じになります。僕は今デスク兼、制作進行として、スプリガンに携わってまして、もろもろのスケジュールの管理とかをしています。この箱の中は絵を描いて指示を作って色をつけて撮影さんで撮ってもらって実際に公表されるようなムービーにして、それがまあ OK になったやつをここにどんどん今入れてってます。スプリガンは1話数600カットから700カットぐらいで作ってるので、まあ通常のテレビの倍ぐらいの量なんですけど、まあまだまだまだ3分の1ぐらいって感じです、ね、状況としては、まあ、CG と作画のハイブリッド作品ということで、データで絵を描いてることが多くてですね、例えばカットの中身見ても何も絵が描かれてないみたいなそういうカットが多くてですね、これとかは、あ、これも途中まで紙だけど最終的にはデータに起こしちゃってるのかな。まあラフの段階ですね、ラフ段階で描いていただいて表情とか芝居の指示を入れていただいて、まあ、これを半田さんなりが清書指示を入れていただくんですけど、その半田さんのデータ作業がデータなのでちょっとここにないって感じですね。そうですね、さっき紙でお見せしたデータも、まあ、データにして中に入っちゃってるんで、こういうのを清書して、さっきの決着ここでつけてもいいんだぜ。ちょっとやめなさいって、あんたたちはもっとこの状況を考えてよ。もうデータの中に CG のゆうくんがいまして、中にで表情とかをちょっと CG で表現しきれない顔のシワだったり汚れだったりとか汗とかを作画で描いて合わせるっていう、このアマドマッスルスーツの力と俺の全気力を振り絞ったスーパーサイコブローで。今の作業内容はボーマンってキャラクターが、まあ、振り向いて見ないように話しかけるというシーンですね。で、まあ、修正、まあ、今書いてるんですけども、まあ、ボーマンの体の厚みとか振り向きのこの優しい雰囲気なんですよね、師弟関係で優しい雰囲気なんで、この肩が張ってたりとかしないでもうちょっと肩なだらかにして、なんでしょう、優しくを見ないように話しかけているというシーンを作りたいという感じなんですよね。なんで姿勢をちょっともうちょっと自然なポーズに修正指示を出している最中です。でさらにもう一歩振り向きたいんで足を一歩引いた絵を入れたいかなという感じです。そうですね、特に表情を作家に伝えたいかな。こ
のお見ないゆうの少年期にすごく関わったキャラクターなので、まあ訓練後の後に師弟関係のあるノボマンがお見ないゆうの心を開こうとして優しく話しかけるというシーンの一連のシーンの一箇所なんですよね。このボーマンいかついですけど、ちょっと優しく見える感じになって修正して、作家さんが修正していただければなという思いでになっています。それを防ぎ世界を守ることがアーカムの目的であり、スプリガンの使命なのだ。私はこの与えられた使命を心から誇っている。で、今日なんですけども、撮影から86カット上がってきてるんですけど、これ全部見ずにちょっと時間で区切らせていただけたらなと思ってまして、うん、ちょっとすいません、今日イレギュラーな対応のラッシュで、やらせていただければと思います。その線がちょっと弱いかな、ね、細い気がする、ね、ちょっとこう、佐藤さんでここだけもうちょっと、うん、その CG の体の部分の線と遜色ないぐらい、なんか差が出ないようにできますかって。はい、うん、ちょっと調整してもらえるとって感じかな。いいね、ゾンビ次赤いですけど大丈夫かな。こんなに赤いんだ。そうですね。ちょ、まあ監督にも聞いてみますけど、うん、すげえな、気持ち悪い。いいね、うわ、いいね、気持ち悪い。